儲かってますか？どうやって儲かってるのですか？レストランでの新業態新ジャンルの出店予定はありますか？一番欲しいものは何ですか？睡眠時間は何時間ですか？ズバリいろいろ経験されてきた中で大将の考える人生とは。こんにちは。ほんまに始まってるわ。今日よろしくお願いします。お願いします。ちょっといきなり大将に聞いてみたシリーズそうやろな、思ってたらほんまにそれやった。もう一問に対して、はい、サクッと一個一個答えていただいたら、もう100個ぐらいあるんでお願いします。はい、まず仕事についての質問が多く寄せられてたんですけど、大将が一番大切にしている信念教えてください。美味しいものをちゃんと作る。大将が仕事で一番ワクワクする瞬間ってどんな時ですか？新店作る時かなんか思いついた時か、生産者とつながる機会を増やしてほしいです。可能でしょうか？もちろん。新たなメニューの作成のためにどうしたらいいですか？ちょっとざっくりしてますけど。食べ歩いたり、考えることかな。今までピッツァのリチェッタを変えずに来ましたが、時代とともに進化は必要だと思いますか？ベースのリチェッタ変える必要ないと思ってます。具体的な数字の上げ方、何かヒントがあれば。すぐには上がれへんけど、目の前のお客様をなんせ次リピートさせる、もうそれに尽きる。儲かってますか？どうやって儲かってるのですか？誰やねん。儲かってますよ。みんなのおかげです。はい。ファンの作り方。ファンの作り方、目の前のお客様をファンにする。店内の人間関係の築き方。笑顔で挨拶する。これ多かったんですけど、店舗展開でこんな業態出したいとかありますか？新店舗出したいとかありますか？みたいなの多かったです。今は今ある既存店をよりブラッシュアップして出したい。レストランでの新業態新ジャンルの出店予定はありますか？もちろん。これからの魚のジンベエの展望はどう思いますか？絶対魚の人やんそれ。いやむちゃくちゃありやと思ってますよ。うちの強みの魚もあるし、ぜひやりましょう。おでん業態以外の居酒屋の出店予定は今後ありますか？あります。その武器となる魚なり違う何かがあればやればいいと思ってます。今後ピッツェリア新店のオープンの可能性はありますか？ありますよ。もう決まってるのが2つぐらいあるので。今後ドルチェの店舗展開の予定は終わりでしょうか？ありますよ。ちょっとまだ苦戦してますけど、ぜひやりたいですね。今後ミシュランを目指すお店を出すことはありますでしょうか？うわ、それやりたい。やりたいです。飲食で成功するためにはどうしたらいいですか？目の前のお客様をちゃんと満足させることかな。ここはちょっと大将の個人的な生い立ちみたいな感じですけど、外食業を始めたきっかけ。庭師か料理人かケーキ屋さんか選んで、食べれるのがケーキ屋さんだけやったっていうのでケーキを選びました。大将がピッツェリアを始めたきっかけは何ですか？ピッツェリアはぶっちゃけピザ窯のある物件が出ていろいろ合致した。初めての出店した時の立ち上げ費用。2100万円。レストランバンクを経営してきた今までの中で社長として一番嬉しかったことや達成感があったことは何ですか？なんか毎年決算書で本当にいい成績が残った時はやっぱりみんなでやってよかったなっていうのはいつも思ってます。逆に社長として一番失敗したと感じたことは何ですか？これはずっとですけどね、やっぱ売り上げ上がらない店があって、それをやっぱ考え抜いて改善する中ってやっぱりみんなでしんどいけど、それが成長するタイミングなんで、それはずっと続いてます。社内既存店舗でプレイヤーをするならどの店舗でどの役職でどのポジションをやりたいですか？
花板的な料理だけやれる人。20代にこれはやっておいた方がいいと思うことは何ですか20代は働きまくることちゃうかな。どんな人が上の立場に向いていますか過去性格面で。自分の足らずを理解してちゃんとそれを埋めて勉強してそれをつなげていける人かな。新しく入った方への教えることはとても難しく思います。コツやこうすれば伝わりやすいなどを教えていただいてもよろしいですか。新しい人に教える、それはもう諦めずに伝え続けることじゃないかな。ほったらかしじゃなくちゃんと伝え続けて自分が思うことをちゃんと伝えること。あとそれの同じ質問でアルバイトさんにはっていうのもあったんですけど、どうですか。それも同じかなんかそこから逃げて教えへんから誰も育てへんっていうのはよく見るから、ちゃんと見本を見せてそれを教えてあげる。新店舗ができたら現場に必ず立たれていると思うのですが、何歳まで何店舗まで現場に立とうと思ってますか。現場に立っている大将が好きなのでずっと立っていてほしいと思ってますいやもうその声聞くからなかなか終われないっていうだけですいつでも終わりたい大将が尊敬する人って誰ですか。理由も教えてください。やっぱスティーブ・ジョブズはかっこいいなとやっぱりもういつも思いますね。孫正義さんとかもうそういうチャレンジしてる人は素敵やなと。座右の銘を教えてください。今日も店作ります。大将の一日の仕事のスケジュールはどんな感じですか。まあ早めに事務所に行って、トゥードゥリストをやっつける。そこからは気になる店新店だったりそれを回っていく、そんな感じです。英語で来てたんですけど、What are the most important things to establish the first step of own business? どういうこと？自分のビジネスを立ち上げるにあたっての最初のステップで大事な事柄何かありますかみたいな感じだったんです。起業みたいな感じですかね。大事なことはその自分が作りたいものがちゃんとカラーでイメージできてるかちゃうかな。まあでもそうじゃないバージョンで俺もやってるからやってまうことちゃうかな。大将の家族はアメリカに住んでいます。なんで家族と一緒に住んでいませんか。理由がないけどめちゃめちゃ知りたいんだから教えてください。アメリカにまだ2店舗やからそのバランスを見るとこういう滞在のやり方になる。本当はずっとアメリカで一緒にいたいけどそうなってます。ここからですねプライベートな質問です。一番欲しいものは何ですか。一番欲しいもの？物か。まあちょっとポルシェ911に乗るっていうのがずっと夢やったんでそれをなんとかゲットしようと頑張ってます。年代は年代やっぱ昔の水冷の古いナローポルシェがやっぱりいいなと思ってます。今一番興味があることは何ですか。やっぱりサーフィンがやればやるほどどんどん面白くなってるので健康のためにもサーフィンをしてます。大将の MBTI は何ですか。MBTI って何？性格診断ですかね。何やったかなそれ。ちょっと忘れました。どういう系ですか。なんかちょっとテンション高めのやっぱりこんな感じやなこの人ってでしたよ。大将のままってことですね。ままでしたね。はい。林家の家訓は何ですか。林家の家訓ちょっと林家の家訓まあ楽しく、ちゃんと仲良く幸せに生きようと、そんな感じかな。マイブームは何ですか。サーフィン。睡眠時間は何時間ですか。7時間。大将のご褒美飯は何ですか。
最近焼肉かな。一番幸せだと感じる瞬間は？家族とご飯食べて笑い合ってお酒飲んでる時かな。直近の夢を教えてください。2030年100億円。1ヶ月の外食費用。お外食費20万ぐらい高くて、そんないけへんことが多いと思います。一番好きなお酒は何ですか？ビール、生ビール。一番、好きなお酒のあて3選教えてください。おだし巻き、唐揚げ、餃子、ちょっちゃ大きいするけど、はい。今までで心に残るドルチェは何ですか？パティシエ時代に食べた森口プリンスホテルの前の居酒屋のババロア。おすすめのカフェ教えていただけませんか？結局スターバックスに帰ってきてます。好きなサッカークラブはありますでしょうか？ないです。すみません。ない。わかんないです。見るのと自分がするので好きなスポーツは何ですか？見るのは野球、するのはサーフィン。大将なら1万円のノミニケーションでどんなお店を選びますか？ノミニケーション、大衆立ち飲みかな。林家で YouTube チャンネル作る予定はありますか？いや、もう女の子やから全然相手してくれないです。いつも何を考えていらっしゃいますか？またどのくらい先のことまで考えているのかも知りたいです。いつももう奥さん言われますけど、いつも仕事のことをずっと言ってるし考えてる。子供の大学へのエッセイも、もうパパたちはそういうことばっかり考えてると書いてました。大将自身の人生のゴールはどんな状態ですか？一応妻と話してるのは、最後は2人で屋台行こうねと言ってて、この前どこで引くってなりました。ズバリいろいろ経験されてきた中で大将の考える人生とは？やっぱり仕事が好きやから、一生懸命仕事して自分が思うお店を作ったり、自分が思う結果を得たり、その過程がやっぱり面白い。それが人生なんじゃないかなと思ってます。健康に気をつけていることあればシェアお願いします。サーフィンをしてよく寝てよく飲む。大将にはルーティンを心がけていること、ジンクスみたいなものはありますか？あんまりないかな。飲食関係以外で大きな影響を受けたもの、例えば物、人、アート、本、音楽、映画などありますか？結局今サーフィンハマってるから、やっぱりサーフィンのそのカルチャーとか、その歴史であるとか、そのあたりはやっぱりすごくいいな。古き良きを守ってるし、なんかそのあたりはやっぱりいいなと思って、人生にも生かしたいなと思ってます。大将が飲食人にならなかった人生だとしたら、どんなことをしていたと思いますか？ YouTuber かな、やっぱり。YouTuber 生い立ちが気になります。ちょっとざっくりですけど。生い立ちは堺で、お父さんお母さんに育てられ、公立の富岡高校に行ってホテルに入った、その流れです。どんな願いでも一つだけ叶うなら何を望みますか？家族や仲間が怪我なく幸せに人生を歩めるように。もし明日が地球最後の日だとしたら、最後の晩餐は何が食べたいですか？家族で焼肉。社長になって初めての給料はいくらでしたか？また今はいくらですか？経営者になって初めての年収は確か8万円やったはずなんです。
で今の年収はちょっと言えないです。すみません。物価が上がり AI が進化し調理も機械化していく中で、飲食人が生き残るためには何が必要だと思いますか？やっぱりその個々の力は結局は AI にはできないことなので、個人で例えばカウンターで目の前のお客様をちゃんと満足させることができたら、カウンターだろうがでっかい箱だろうが絶対戦えると思う。その力が結局は全てなんじゃないかな。対象レベルになるとブランドの服や時計などもっとギラギラに着飾るのかなと思っていたのですが、それをしてないのはなぜですか？裏ではちゃんとやってます。ここからですね、人生のお悩み系質問、最後ですけど、重いのが何個か来ます。うまくいかなくて自分を責めてしまう時の対処法を聞きたいです。それほんまにあんまりないから、もう本当にピンチをどう切り抜けようかで、一旦それって決めたらもう飲んで寝て忘れて次の日に取り組む。それ、自分の本当にやりたいことが見つからないときはどうしたらいいですか？今思うことをやり続けることなんじゃないかな。やっぱりやってみたら面白くなるから、まずやってみるかな。職場で絶対に分かり合えない人に出会ってしまったら対処はどうご対応しますか？ポジションチェンジをお願いする。こいつ海に沈めてやろうかしらっていうほど腹の立つ人間、この人なかなか合わへんなっていうタイプの方と仕事していく中、対処はどう乗り越えてきましたか？何人かいましたけど、その人たちとはちゃんと話し合ったりぶつかり合ったりして、もう本当に離れた人もいれば今も付き合いある人もいる。仕事で逃げ出したくなったこと、壁に当たった場面はありますか？またある場合はどのように解決の道にたどり着きましたか？もちろん毎日のようにあって、それは諦めずにというか、もう普通にそれ逃げてもしゃあないから、それをちゃんとよく考えて、これなら何か進むんじゃないだろうかをもうたくさん数打って打席に立ってクリアしていこうと頑張る。挫折した時の立ち直り方、原動力は何ですか？酒を飲んで寝て忘れる。モチベーションの維持に心がけていることはありますでしょうか？酒を飲んで寝て忘れて次の日頑張る。ここぞという時決まって食べるものや聴いてる曲などありますか？とことん打ちのめされて帰る時、自分を鼓舞する時、原点に立ち返るもの、ただテンションを上げたい時に聴く食べるものありますか？食べるものは焼肉で何かを聞くって言われるとあんまりないかな。じゃあ、これで質問以上なんですけど、ちょっと総評というか、今回の質問を受けて、なんか大将からの最後メッセージというか、なんかあればお願いします。いや、ちょっと一言メッセージなんてちゃんと伝わってるかわかんないですけど、このぐらいの質問ならいつでも直 LINE でください。お願いします。ありがとうございます。